これやった後ぐらいにもう一回ね、ちょっと SK 入れないといけない気がする、私は。なるほどね。そっか。確かに SK の先輩がいたならいいか。この曲も弾く。待って、選曲ミス。夏の服に着替えた頃、転がってきたボールを無視してたら、僕が拾うまでこっちを見て待っていた。透明人間、そう呼ばれてた。僕の存在気づいてくれたんだ。熱い雲の隙間に光が差して、グラウンドの上、僕にちゃんと影ができた。いつの日からか孤独に慣れていたけど、僕が拒否してた。世界は美しい。こんなに誰か恋しくなる自分がいたなんて想像もできなかったこと。未来はいつだってあなたがときめきと出会いの君の心が空っぽで、僕は一人では生きられなくなったんだ。孤独より居心地がいい、愛のそばで幸せを感じた。人の群れに逃げ込み紛れて、人生の意味を誰も教えてくれないだろう。悲しみの雨打たれて橋も凍った。土のその上にそう確かに僕はいた。こんなに心が切なくなる続いてる君の名前は、きっと
ね、これね、今ので多分分かってもらえたと思うけど、私高音は出るけど低音が出ないんですよ。そう、あ、エコーが切れた、マイクが切れた。そうだから、そう、なるべく高音、高音の方がいいかな。そう、二人セゾンならいける多分。大切そう。そう、高音のリクエストをいただけたら嬉しいです。二重セゾンやる？ちょっとじゃあ二重セゾン終わったらさ、ちょっとさ、 SK のリクエストもください。じゃん、ありがたいんだけどね。そう